OK。で、これで集団ヒステリーが入る。これ追いかけようか。ワンチャン気づかないぞ。あ、気づいてないね。これがね、集団ヒステリーの強さだね。うん。今、良くないもの持ってたな。OK、これで集団ヒステリー出す。で、負傷してるから別の人追いかけたい。多分こっちまで、あー、いるね、あそこに見える。これはでかい。そして集団ヒステリーで、バレてない。これはコンセプトがバッチリ刺さった場面だね。はい、ラブリさん、こんにちは、僕です。ということで、今回はリージョンを使って、山岡邸で遊んでいきたいと思います。ということで、今回やっていくのは、集団ヒステリーとね、ナスコの組み合わせがちょっとね、強いということで、使っていきたいと思います。かなりね、上級者向けって感じで聞いたので、ちょっと使うのがね、ちょっと難しいと思うんですけども、頑張ってちょっと使用していきたいと思います。ということで、今回持ってきたパークが、海の呼び声にチェーン系パーク、堕落の介入ですね。そして、今回の、目玉、ナースコールと、集団ヒステリーということで、使っていきたいと思います。隠れてるね。ということで、集団ヒステリーは、無傷のね、生存者が、何らかの状態で負傷に入った場合に、負傷した全員が、防御状態、心音なしになりますよと。まあ、これは全然 OK。ここの強いった板外せれたのは全然でかいね。さあ、このまま追っていきます。まあ、ある程度の音で大体わかる。さあ、いいですね。ということで、まあ、とりあえず、堕落が向こう側かかってるんで、堕落じゃない方を見ていきたいね。で、触ってたら呼び声を入れていきたい。そんな感じだね。やってる。届く？さすがに届かないか。まあ、全然 OK。ここもね、強板なんでね。OK。まあ、呼び声入れる前にしっかり追っていきましょう。OK。これ入ってくれるのはでかい。いい感じだね。じゃ、左側も回ってるっぽい。しっかり担いで、呼び声を入れておきましょう。OK。まあ、言わずもがなね、ちょっと山岡邸の場合は、今回マップ指定してきたんだけども、山岡邸の場合はね、ナスコが非常に強いということで、ナスコ採用もしてきました。まあね、ナスコが強いキラーといえば、まあ、探知不可系キラーですね。まあ、レイスだったり、まあ、ピックあたりも強いですね。まあ、結構ね、リージョン、につけるっていうのはなかなか予想できないと思うんで、結構刺さりそうな気はするね。とりあえず全員に負傷ばらまいていきたいね。対面直されてるから。板履いてくれてる。履かない。全員そっちいるけど、スケッチブックついてるけど間に合うかな。間に合わなさそうだな。オッケー。で、なんで今回リージョン使ってるかというと、最近ね、猛威を振るっているオフレコ対策にもなるんでね。まあ、この間、僕がね、今回オフレコ、この間上げたセノバイトのオフレコ対策の動画でもそうなんだけども、リージョンはね、負荷で与えたら手当てになるんで、そのままオフレコ貫通ができるっていう面でも、かなり優秀。なんだよね。OK。これで全員忘却状態なんで、違う人を追っていきたいんだけど、結構自利品の場所でチェイスしてくれてるんで、これはこのまま追ってもいいかなと、思います。まあ、板がないんでね、ここは。うん、これじゃやめよう。これちょっと集団ヒステリー活かしていきたいね。さ、回してるかな？回してないんだ。こっちの下側回してると思ったんだけどな。まあ、OK でしょう。いるね。とりあえず、呼び声入れて、狂乱ばらまいての繰り返し。そして、集団ヒステリーで、心音をなくす。まあ、その繰り返しだね。全員、この場合だったら、あ、ミスった。うまい、旋回。全員、この場合だったら、多分、上側にね、おそらくいると思うんで。OK。しっかり与えていく。そして、また集団ヒステリー。別のとこ行こうか。しっかりこの集団ヒステリーを活かしていきたい。
まあ、でも、出引きしか多分、負傷した生存者にしか入らないんでね。出引きしか効果はいかないんだけども、出引き見つけれたらいいけど、いないね。上が回してるっぽいね、やっぱり。あ、いるね。で、一応ね、ゲーム内の表記では、すべての生存者が暴虐って書いてあるんだけど、実際にはね、負傷した、あれですね。負傷したサバイバーにしか、暴虐は付与されません。モバイル版はね、ちょっとね、表記がね、たまにバグってる時があって、ナースの、アドオンとかもそうなんだけど、もともと減少なのに増加するって書いてたり、ちょっとね、今回も集団ヒステリーは、すべての生存者じゃなくて、負傷したサバイバーだね。さあ、釣っていきます。まあね、どっちかというと、結構ね、秒数を管理しながら、立ち回らないといけないんで、かなりね、立ち回り的には難しくなると思います。そして、アドンに持ってきたのが汚れた刃ということで、手当てに治療する、スピードが、増加しますよと。まあ、手当てかかる時間が長くなりますよと。あとは、狂乱の、時間を伸ばすスケッチブックですね。まあ、リージョンはもともとね、均等釣りになっちゃうんで、どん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 自利品にね、じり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 追い込んでいくタイプのキラーなんで。よし、OK。で、誰が救助行くか見れる。これ全員にばらまけそうやね。無理か？あー、無理っぽいな。うん、無理だね。やっぱりこのリージョンのね、狂乱の長さがちょっと短いんでね、これはちょっと長くしてほしい気持ちはあるね。僕的にも。この子はフリーで耐久入るね。OK。で、もう板がないんで、素直に追っていきます。OK。で、これで集団ヒステリーが入る。これ追いかけようか。ワンチャン気づかないぞ。あ、気づいてないね。これがね、集団ヒステリーの強さだね。うん。まあ、できればタゲチェーンして、信用がなしっていう風にしたかったんだけど、チェイス中にもね、タゲチェーンしたと思わせて集団ヒステリーを、使うっていうのもありだね、今みたいに。違うとこに行ったと見せかけて、集団ヒステリー使って、まあ、先回りしてるっていう感じだね。こういう戦法も非常に強いです。さあ、こっち側は呼び声の通知音入ってたんでね、しっかり蹴っておきます。あとはまあ、おすすめ構成といったら、やっぱ血の共鳴とかですかね。負傷した、サバイバーがいる場合、フックに釣られたら、疲労に苦しむということで。いたかな？いるね。オッケー。まあ、ここ板吐かせて、まあ、ね、おそらくオフレコだったんでね。オフレコを無効化するという面では非常にいいかなと思います。さあ、右下見に行ってないんで、右下見に行きましょう。回してるね。オッケー。なんなら負傷で回してくれてたかな。まあ、小屋板はまだあるんで、ネットハードあるよ、ね。ないっぽい。オッケー。まあ、小屋板はね、まだあるんで、小屋板開かせたら下側はもうチェイスできないね。だから救助も困難になるし、発電機回すも困難になりますよと。まあ、その前に、ちょっと上のね、固有側上げられたら面倒。オッケー。で、メグちゃんも耐久入ってましたよと。おそらく回してるのは真ん中かなと思います。まあ、全員に狂乱をちょっとばらまいていきたいね。ここはおそらくフェンミンがまだ回してるはず。うん。ヘッドコーかな。まあおそらくね、近くで隠密してるとは思うんだけど、まあそんなに探さなくてもいいか。ここつけられてもそんなに。僕的にはやばいってはならないから。ただ帰るふりしてもう一回行くと、出てきたりはしない。まあ出てこないんだったら出てこないで OK。まあ呼び声の通知音でね。まあやってるかどうかはわかるんで。まあスキルチェックが来なかったらわかんないんだけど。こうやってね。ここ一回しなんで、しっかり強弾当てておきましょう。OK。こうやって入ってくれるのもありがたい。Okay、でこれは近くにいないはずなんで、
先に呼び声入れて、小屋板をね、できれば内側から壊していきたい。どこ行った？まあいいや。まあとりあえずね、強い板は入ってくれたんで OK です。さあ、蹴っておく。まあ、ここの交代待ちはちょっとしたいね。オッケー、ちょっと交代待ちして、まあ、3人なんでね。まあ、ゆっくりゆっくり戦ってたら、負けることはないかなと、思います。高台も回してないね。さあ、おそらく出引きがもう一回あそこ回したがると思うんで、ルート的にはこっち側をちょっと警戒していきたいね。かなり隠密してくるね。まあこのぐらい隠密してくるんだったら集団ヒステリーが逆に刺さりそうだね。信用ないし、結構予備動作早めに取ってるっぽい。いないね。まあ交代するまでちょいとお待ち。ファイミンいたね、真ん中に。高台も、触ってない。このフェンミン、ああ、触ってんな。高台にちょっと圧もかけたいし、このミンちゃんにも狂乱を当てたい。まあちょっとね、チェイスキーパークで前貸しもってこようと悩んだんだけど、まあ、今回は前貸しの採用はなし。あ、回してんね。これ繋げれたらでかいけど、繋げれるかな？OK。これ繋げれるな、でかい。OK、先に蹴っておいて、これ別に、繋げれても繋げれなくても OK。OK、OK、OK。全然 OK。ここ交代しながら、チェイスできるんでね。OK。今良くないもの持ってたな。オッケー、これで集団ヒステリー出す。で、負傷してるから別の人追いかけたい。そのまま負傷で回してたらありがたいんだけど、このまま回しててくれないかな。集団ヒステリーが生きるんだけど、いない？いないか。で、ちょっと、出張に出かけて、多分こっちまで、あ、いるね、あそこで見える。これはでかい。そして集団ヒステリーで、バレてない。これはコンセプトがバッチリ刺さった場面だね。ナスコでしっかり見て、集団ヒステリーで信用がなしと。これはやりたかったね。まあ、これがね、室内系マップとかだったら結構簡単にね、楽々とできると思うんだけど、まあ、狭いマップでもね、全然やれるかなと思います。ただ集団ヒステリーはな、30秒のクールタイムがあるんで、それを数えながらやるっていうのは結構至難の技。なんでやっぱり上級者向けかなと、思います。さあ、いるね、めぐっちゃん。ここはもう全部交代してるね。オッケー。狂乱出そう。とりあえず狂乱ばらまいて、オッケー。まあ、でも、リージョンを使ってて本当思うのは、狂乱の時間がね、ほんと短いね。それは本当思う。オッケー。さあ、このまま素直に追っていきましょう。もう狂乱のね、殺人鬼の本能入ってないんで。飛ばないの偉い。しっかり見てるね。さあ、まあでもこれはダウンでしょう。また集団ヒステリー入ってるね。まあ、デッドハード入ってもらって、OK です。で、この子飛びかくなんで、釣っておきます。ライト欲しいね。OK。で、狂乱で、みんちゃんをばらまいていくかな。もうこっからはそんなにいけること意識しないでいいかな。おそらく出引きがハッチキー持ちだったんで、ここから多分ハッチ探すと思うんで、できればみんちゃんに狂乱を当てて、出引きの位置を探っていきたい、と思います。もう落ち着いてね。で、どこにいるかを探っていきたい。あ、いないか。どっちいる。いるね。 OK。 これが分かるのが強いね、非常に。
まあ、高台にちょっとね、ハッチがあったら逃げられちゃうんだけど、まあ、ないことを祈って。よし。いるね。で、おそらく集団ヒステリー入ってたんで、今のは信用もなかったと思います。ちょっとね、キラー視点だと結構気づきづらいけど、サバからしたらね、だいぶ厄介な構成だと思います。え、どこ行った？そっちか。何してんだ？ OK。まあ、8キー持ちなんで、釣っておきましょう。この間に、ちょっと、ハッチを探していきたい、かな。さあ、よくハッチ出るのは、ここ。あー、ハッチあったな。ここよく出るんよね。今の小山へ。だから、小山へだけはちょっと行かせないようにしよう。で、これはキャンプで、もうがっつり落としていきましょう。一人で2台はね、絶対あげれないんで。抜かれないようにしようか。さあさあさあ、出てくるか、みんちゃん。まあ、まだフェンミンの場合はね、負傷なんで、かなり厳しいかな。お、いるわ。アイビルで隠れてたか。デッドハード、OK です。では、4パーかけると思うんで、4パー待機。やけど、さすがに引かないんじゃないかな。さすがに4パー引かないと思います。まあ、これは運任せ。ここはね、運任せでございます。OK。ということで、結構ね、狂乱とか、狂乱の広げ方とかね、ちょっとね、伸ばし方とかはちょっとね、そんなにうまいことはいかなかったんだけど、今回やっぱね、コンセプトが刺さったということで、まで前作できましたね。まあ、チェンケーパークは最低でも2つは積みたい。特に堕落は積みたいですね。がっつりね、回っていくんで、リージョンの場合はね。堕落はあった方がいいかもしれないです。ということでね、このコンセプトがぜひやってみたいと思った方はね、高評価のチャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。ということで、また次の動画でお会いしましょう。以上、僕でした。バイバーイ。